なんかみんなに言おうかなと思ってることがありまして、結論ファーストなんですけど、言いたいことが3つあります。1つ目は、洋服のブランドします。はい。今までずっと DM とか、その配信をするたびに、ブランドをやらないんですかとか、自分で洋服を作んないのかってめっちゃ言われてたんですよね。もう DM 見ると、この服どこで買ってんの、ブランドどこなのってめっちゃ来るんですよ。まあ俺の思ってることをじゃあ全部言っていい？なんかやっぱり、始めるんだったら、どこでアポ取って、どんな人にやってもらうかとか、その中途半端にやるのはまあ嫌だったんですよね。だけど、やっとそれが、見つかったっていうか、服を作るっていうその決意も固まったので、後ろにこういう感じでいっぱい服があるんですけど、まあ見てもらったらわかるぐらいに、服めっちゃ持ってて、今やるんだったら、みんなよりも、めちゃくちゃいろんなものを、服を着たり、買ったりする必要があるなーってめっちゃ思って。だから僕、系統とかに縛られずに、何でも着てたんですよ。好き嫌いみたいな、好んでこれは嫌、これは嫌、着れないとか言ってたら、多分作る側にはなれないと思うから、何でも着て、どういう見え方をするのかな、みたいな。で、実際に生活してみて、その服を。で、カメラマンさんとかにも撮られて、こういう見え方するよね、みたいな。そういう経験をいっぱい今までしてきて、ブランドをやろうかなっていう気持ちになりました。いっぱい見てきたからこそ、こういう服をやりたいなっていうのはやっぱめっちゃあるんで。で、自信もあるので、作るものに対して。だから、本当になんか一からやってて、服作るのも。だからそれは安心してください。ブランドの名前は A2O っていう名前で、インスタのアカウントも作ってて、これから服を作ってそのインスタに上げていくので、それも見てほしいなって思いますね。で、本当になんか、スタジオを借りたり、モデルさんを探したり、そういうのも、やってて、リンクは ZOZO タウンのリンクを借りて販売するんですけど、どういうものを作りたいかっていうと、俺結構ノートに書いてんだよね。で、それにしたい。こういう感じで、キャップとかね、あんま見せれないですけど、そのキャラクターのデザインとか、そういうのをめっちゃなんかノートに書いたり、僕の世界観を大事にしたいので、俺なんか今までみんなに DM とか来て、どこで買ってんですかみたいな。それって売ってないですよねとかめっちゃ言われて、それを言えなくて、今まで。だってないから同じのが。それどこのって言われて、俺のブランドだったら、俺がこれブランドしてるやつだよって言えるのができたっていうのが嬉しいですね、一番結構。で、販売が10月スタートです。パーカーとパンツを出すんですけど、10月は。月1サイクルで、服出したいなと思ってるんで、お楽しみにしてください。新しい自分を探したくて、これを作るっていうのも正直あります。今まで着なかったものを買ってみてきて、うわ、こういう自分もあるんだって、思うような服も、作りたいなって思います、めっちゃ。思いをめっちゃ語りたいです。本当はもうこんな多分めっちゃカットしてるんですけど、めっちゃ喋ってるんですよね。服に関して喋ると、もう本当におじさんみたいに喋っちゃうので。だけど、損はさせないっていうのはやっぱ一番思います。自分がいいと思ったものしか出さないし、アパレルで働いてた時もあって、古着屋で。今あれやから3年前ぐらいは、アパレル、古着屋でバイトしてて、その大阪のアメ村で。多分、最近見てくれた人はわかんないと思うんですけど、めっちゃ古着屋をしてて、とてもいい経験だったなって思います。人生見てきたものの中での提案がファッションです。よろしくお願いします。で、YouTube はこういう日常を上げつつ、ちょっとだけ服のことについて触れようかなっていうのもありますし、公式のインスタもあるんで、そっちでなんか喋れたり、できたらいいなってめっちゃ思います。あと2つ目。事務所入りました。やっぱそれも本当に、誰が運営してるかとか、めっちゃ見ちゃう人なので、簡単にパッて入れなかったんですけど、なんか事務所に入ったからって言って、僕は変わんないし、めっちゃ自由にやらせてもらってるんですけど、個人のものは個人でいけるし、事務所のものは事務所で受けれるし、みたいな感じなんですけど、結構、俺が事務所に入ろうが、入らなかろうが、
別にみんなからすると、どっちでもいいと思うんだよね。なんかただの素人が事務所入ったなぐらいの感覚で見てもらいたいんですけど、今まではずっとなんか下積みみたいな。これからは、ずっと、いろんなことに挑戦したいなっていうので、入りました。すごく伸び伸びやれてるんだろうなっていうのは思います。とても。それから、すごく楽しくてなんか人生が。上京して、楽しいなってすごく思います。やってて。これが多分一番向いてるものなんだろうなって。それがたまたま SNS とか、服とか、メディアに出ること、本当になんか好きなんだろうなって最近は思います。事務所に入ってから。その僕を知らない人も多分いっぱい知ってくれる機会だと思うので、今まで来てくれてた人は、やっぱり、めちゃくちゃ大事にしたいなって思います。応援してくれてるとかって、いや、本当にすごいことだなって思うんで、そういう人は結構覚えてるんで、僕の人生に一回でも関わってくれた人っていうのは、大事にしたいなって思います。はい、で、3つ目っすね。本を出版します。これ結構本出したいなと思ってて、そのフォロワーの人に助言をもらうとか結構あるんですけど、言霊ってあるから、ちゃんと喋った方がいいよ、口で、みたいに言われて、でも生きる意味何なのかみたいな。そういうのをたまに結構考える時があって、それをその文で表したいなと思って言ったんですよ。本を出版したい、みたいな。そしたらなんか、出版の会社の人から、連絡をもらって、いろいろ審査みたいなのがやっぱあるんで、それを全部クリアしたので3段階をね。だからもう本を出版することが決まったんですよね。何日がいいですかって言われたんで、親の誕生日でって言ったよ。俺の親の誕生日は1月とかなんですよ。希望を言われたからさ、日にちの。だから適当に出すんじゃなくて、なんか、親の誕生日だったらおもろいな、みたいな。ね、誕生日お前本出してね、みたいな、そういう感じで出したいなと思って。全然先なんですけど、これは。だから3つ目。で、YouTube とかも、まだ、やめないです。今はそういう気持ちです。本当になんか精神的に辛くなるとか、今はないですけどね、そんなアマチュアなので。そうなってきたら、やめます。これは結構言ってるんですけど、自分死に追い込まれるぐらいだったら、やめます。それはね。だけど今んとこは楽しいから、全然やろうかなって思いますね。もう楽しいにこうしたことはないんですよ。楽しいが素晴らしいものを生み出すと思うし、自分が楽しんでる姿が周りに与える影響って、すごいことだと思うので、楽しいとかをやっぱ忘れずにやりたいなって思います。これからもね。楽しいはね、忘れたくない。っていう感じで終わりたいと思います。